安水俊一作、千枚田。足を踏ん張っても、踏ん張りがいなどさらになく、足からずり落ちてしまう。この傾斜地で、腰を落として一日、稲に触れ続けて、夕暮れ。一枚の輝く鏡のような海に向かい、腰を引き伸ばして、蓑を取り上げたら、その下にも一枚の田があった。とか。名所千枚田。今日バスに揺られてここを通る。何もかも滑り落ちてしまうこの傾斜地で、どう鍬を使ったにしろ、どう心を弄したにしろ、本当にまあ、よく水が溜められたことだ。考えるがいい。心を知事に砕くことはむしろ優しい。土地をこんなに知事に耕すこと、これは一体どういうことか。自ら問い、問いを問う僕の前に、猫の額の半分ほどの大地が現れ、その突端、北の海に身を乗り出したところに、社が一つ、数本の木に守られて現れた。どうにも数えきれぬが、合わせてみても猫の額の半分ほどの田の、真ん中の、木造りの、牛小屋ほどの大きさもない社。お！その社に向かって、一本のまっすぐな参道。牛が一頭通れるほどの、わずかに真ん中に土の見える草の、あぜ道。お、泊まり歩いた土地の人の口から聞いた言葉のように、まっすぐ僕の中に入ってきて、今も僕の中を動かぬ、まっすぐな参道。お、その先にある社、その向こうにある海が、